いらっしゃいませ。カラーズジャパンです。今日はちょっと曇ってますね。はい、ってことで動画今日はプライベートキャンプ場、ちょっとね数人の方とかとプライベートでキャンプができるね土地を使ってキャンプ場を作っております。そこをねちょっと目指してぶらーっとツーリングしながら行こうかと思います、だから今日は Vlog ですね。バイクでこうやって走ってるシーンと、ちょっとねそのプライベートキャンプ場の横にある畑でね今じゃがいもとかそういうのを皆さん育ててるんで、それをちょっとお手伝いしに行くっていうので動画を回します。いや花粉だいぶ多いですね最近は。ほんま花粉やばいです。もう毎朝ね10回ぐらいくしゃみ、10回じゃないですね、50回ぐらいもうくしゃみでねバクションって起きるんですよ。もうあれ辛いの気持ちいいのなんのねようわからんあれですけども、まあそんな感じで皆さん花粉症は大丈夫ですか？すごいですよね。バイク乗るときもしっかりね防御しないと、やっぱ走り終わった後すごいもう痒くなるんですよね。目とか喉とかね、花粉症とかやはり蓄積されて今まで違うかった人も急になるみたいなんで、コロナのねマスクが温和されたはいいですけども、今からねほんまにマスクがいりそうな気がします。でねキャンプバイクでね、今まで僕もキャンプってあんまりしていなかったんですけどもね、キャンプをねバイクでするっていうのはすごい楽しいなと最近ちょっと思って、今みんなキャンプすごいブームですよね。そしてね僕も車ではいつも行ったりしてたんですけど、バイクで始めるようになったんですよね。だからバイクキャンプでは初心者という形でちょっとさせてもらってます。最近ねちょっと寒かったり忙しかったりキャンプなかなか行けてないんですけど、キャンプのね必要な道具をちょっとずつ揃えています。例えばねテントとかは安物を持ってたんですけど、やはり冬とかね寒い時に行くってなったらやっぱり冬用のテントがいるなと。前に寒い時期にねちょっと簡易な夏用のテントで行かしてもらったんですけど、その時はほんま寒かったんですよね。あれ以来やっぱりちょっと道具が大切かなと思って、いうのでそれぞれ季節に特化した道具がやっぱりあるんですよね。そういうのをちょっとずつねキャンプ動画では紹介していきたいなと思ってるんですけども、やはりバイクで一番重要なのはコンパクトさですので、値段もね結構集め出したら高いです。でもやっぱりコンパクトなものといえばさらに高くなるんで、良いものをねバイク乗ってる人に安く良いものを言う何か情報とかになればいいなとは思うんですけど、今回ね僕最近買ったのはコットですね。テントがまだ買えてないんですけども、その2つマットとコットがないと冬とかこの春先なんかは正直寒くて寝れないです。寝袋もねしっかりしてようがやっぱり地面の地熱がね冷たいと体の体温を奪われてしまうんで、そこら辺は重要なのかなと思います。と言いつつね今回早速コット使わせてもらったんですけど、やっぱりねちょっとね寒さは結局地面からの冷えはマシなんですけど、顔面が寒いですね。冬みんなされてる方どうしてるんですかね。僕ほんまいろいろ対策考えてはやってるんですけど、やっぱどうしても寒いですね。4月前3月3月入ってねちょっと日差しも気持ちいいんですけど、なかなか夜はまだまだ寒いなと。そしてキャンプの飯に関してはね僕はもう生存飯でいいと思ってるんで、あんまりこだわったことをしようとは思ってないんですよね。でもやはり寝るのに関してはそのガスコンパクトだよこれいいよっていうのをねどんどん入れていけたらいいなと思います。今は次探すのはバックパックですね。僕のバイクビッグツインの方はねキャリアつけたんですけど、やはりスポーツスターねカスタム皆さんしてる方多いと思いますが、カスタムしてしまうとね荷物の積載量っていうのがやっぱり減ってしまうカスタムも多いと思います。なのでやはりリュックっていうのが必要になってくるのかなと思うので、そういうのも含めてねちょっと今後買っていきたいと思うので皆さん参考になればと思います。正直ねバイク乗るときはなるべくかっこいい感じで、余分なものは持たずね身軽にスタイリッシュに、それでどこまでも長距離を走りたいっていうのが理想なんですけどね。でもやっぱりそれも難しいんで、かっこいいリュックを持ったリュックの似合う男になろうかと。そして今回向かってプライベートキャンプ場でねちょっと地面がねぐちょぐちょなんでねあんまりキャンプする機会が少ないですが、そういうところでのキャンプ動画もね紹介できたらなとは思うんですけども、そしてね今からなんで向かってるかっていうと、畑をね荒らしにねやっぱ山だとイノシシとか出るんですよ。でそのイノシシが地元の方の地主さんの罠にかかったんだけど、日にちちょっと経っちゃってて自分で突進して脳震盪を起こして死んじゃってた。ピューダウンってねどんくさいとしか言いようないですよね。自分で柵で頭ぶつけてそのまま死んじゃうってどんなんすかって感じでねイノシシさんの突進を無駄にせんようにちょっと神戸をちょっといただきに行こうかと思います。神戸をね漁師さんとかみんなやっぱり飾られる方が多いので、僕もちょっと剥製ではないですけどしっかり骨を取り出してオブジェにしたいなと思います。そしてねイノシシの肉バーベキューで食べたらめちゃめちゃうまいらしいですよ。イノシシってね臭いイメージあるんですけど、実は血抜きをしっかりしていたら全然臭くなくてめっちゃうまいらしいです。ジューシーな油がバーベキューにすることによってすっごい甘みがしてめちゃめちゃ美味しいらしいです。ぜひ食べたいですね。ちなみにねこれねイノシシって一回仕留めてからね30分以内に血抜きしないといけないらしいんですけど、
マダニがすごいんですよね。で、マダニってめちゃめちゃやっぱり有名で最近ね、取り上げられることは多いんですけど、怖いです、感染病がね。取り除くのに、一晩、体温ですね、下げて、マダニを離れるのを待ってからみたいな感じなんですけど、それをしてると血抜きできないんで、レインコートとかを着て、仕留めて30分以内に吊るして、そして水とかかけて一晩置く。そしてマダニが離れてから解体をすると、血も抜けてる状態で、綺麗にさばけるみたいです。あれですね、内臓とかそういう腹渡を先に出してないと匂いがやっぱつくみたいですね。気をつけないと。はい。すごい、めっちゃ綺ちな麗みにね、ちょっとこれはグロテスクなんで、見たくない人はもうちょっと飛ばしてください。これね、イノシシ、共食いするんですよ。死んでね、このまま置いとったら、イノシシのね、お尻とかかじに来るんです。そして他のね、カラスとかにも食われて、こんな感じになっちゃうみたいですね。なかなかおことの人は嫌な顔で、これね、ちょっと嫌な人嫌なんで、あんまり見ないでください。で、これですね、畑。お芋今ね、植えてるのに、何種類か、2種類か3種類ぐらい作ってあるかな。これでね、僕はもうちょっと畑はね、手伝う程度でさせてもらってるんで、はい。じゃがいもです。で、ちょっとこうやってお育てさせてもらってるんですけども、これね、またみんなでね、作って育ったやつを食べるってなったら美味しいでしょうね。ただこんだけのね、作業、場所を掘るだけ、耕すだけでもすごい体力いりましたね。いや、もう運動して痩せないと。こういう作業してるとね、役立つのが耕運機とか、ね、耕す機械ですね。あれもエンジン使うんでね、バイクと一緒ですね。農作機もすごい面白いですよね、エンジン。で、いつも仲良くしてもらってる方がね、そのエンジンが大好きで、こういうのを修理されるんですよね、自分で。ひーちゃんさんなんで。自分でね、こういうの直したり、修理したりね、整備できる人ってかっこいいですよね。男の人って若い間絶対一度は思いますよね。自分のガレージでね、工具を壁に吊ったりして憧れますよね。アクセルコントロールできへんから。いつかはとは思いつつね、だんだん年いってしまうと。でもだんだんね、やっぱり時間がなくていらわなくなったりもしちゃうんで、はい。僕もね、整備士は持ってるんですけど、なかなかね、やっぱり触る機会とか触る時間がないと忘れていくんでね、なんか男のロマンでありつつ、なかなか手を出せるわけではないんですけど、こういったキャンプとかね、男のガレージのちょっと過ごし方とか、今後もまた上げていきたいなと思うので、今日はね、ちょっとそういうだらっとした話になるんですけども、こうやってね、ツーリングしてるだけのシーンを見るのも僕は好きなんで、こういうシーンになればいいなと思いつつ、また、皆さんでね、視聴していただいている方に、どれだけメッセージが届くかはわかんないですけど、今のところメッセージはね、限られた人だけに届いているのかなと思いながら、地道に発信はさせてもらってるんですけど、またね、みんなでね、キャンプとかそういう企画とかも立てて、バーベキューとかもしたいですし、どんどんね、輪を広げていきたいなと思います。では、ちょっと簡単な動画でしたけども、こういう風な僕らのガレージの話やツーリングの動画とか、いろいろまとめたものを発信してるんで、今後ともいいねや登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。